チャオー、山ちゃんこと山田ひろきです。よろしくお願いします。ってことで、そんなにレモンティーを飲んでると顔が黄色くなるぜ。の意味を持つね、山田ひろきってことで、それだけにレモンティーが大好きだったんでね。レモンティーは何十年も飲んできてるってことでね。特に僕の好きなレモンティーをちょっと紹介したいってことでね。それでね、僕の一番好きなレモンティーってね、ペットボトルのね、コンビニでどこでも買えるペットボトルの中で一番好きなのはどれかっていうと、今はね、もうね、売ってないんですよ。普通のね、このね、レモンティーが好きなんですよ。で、当時のこのツイッターに載せたので、過去ログを辿ってみるとですね、去年の23年の6月に投稿してあって、その記事を読むとですね、このレモンティーの後にね、蜂蜜入りっていうのが出て、ね、そのツイッターではね、蜂蜜に入りのよりもこっちの方が好きだよってあるんですけども、で、それ以来ね、このレモンティー作らなくなって、次から次と新しいのが出るんですよ、ね。クラフトボスのレモンティーね。例えば、フルーツティーとかね。これもこのフルーツティーなんだけど、こちらが梨が入ってるのね。で、ゆずはちみちっていうの出てみたりね。そうですね。あとね、あとトロピカルティーっていうのも出たりして、ね。そう、一番好きなのは僕はレモンティーなんだけど、ね、どうしてこういう余計なことばっかりするんだっていうね。まあ、どれもそれなりに美味しいんだけどもね。特にリプトなんかはさ、期間限定でピーチ味とかね、オレンジ味とか出るから、それもそれで好きなんだけど、で、どれも美味しいんだけども、なんで僕がレモンティーが好きなのかっていうとね、味がね、こいつはティーカップで作った紅茶あるでしょ？これね。このティーカップで作った紅茶をそのまんまアイスにしたっていう味がするんですよ。葉っぱの香りが強いっていうかね、一番紅茶っぽいんですよね。例えばね、カフェとかで飲むアイスティーですね。ドトールにあるようなアイスティーね。うん。じゃあ、初めからドトールの、店頭で買えるやつ、買えよって。ってことでですね。ってことでね、しばらく買えずにいたレモンティー、とうとうね、インターネットで買いました。ね。箱で、24本入りの箱で買いました。ってことで、ね。時、僕が好きだったレモンティーの味と、この届いたレモンティー、果たして、同じ味がするのか、比べてみるとね、写真のやつとね、原材料をちょっと調べてみると、ここをちょっと、見比べてみるとね、ちょっと若干違うんだよね。だもしかしたら全く同じ味じゃないかもしれないってことで、早速これ、飲んでみますからね。まだこれ開けてないってことでね。ってことでね、あなたたち一旦ちょっと吐けなさい。ね。はい。吐けて、ね。どんどん吐けて。ここちょっとお休みしておきなさいってことでね。ね、ちょっとこれあっち行ってたことでね。そうですね。これまだ、開けてませんから。ね。で、開けてくよ。ね。ちょっと待って、ね。ねえ、せっかくこんなに買ったんだからね、当時の味してほしいですよね。ね。ということで、ね、早速これ飲んでみますからね。本当にね、時の味と同じ味がするのか。ね。カフェで飲むようなアイスティーの味がするのか、今初めて飲みますからね。だから冷えてない。で、それでね、ちょっと一つ断っておきますけども、僕こういうの飲んでね、美味しいとかっていうさ、オーバーリアクションするのちょっと苦手なのでね、飲んでね、当時の味と同じだったかどうかだけを発表しますからね、答えますからね。で、そこはちょっとご了承くださいってことでね。ということでね、いただきまーす。時の味だったらいいね。いきますよ。飲みますよ。きたーグ、ゴージャースデリシャスファンタスティックってことで、久しぶりにあの味になりました。やった危ない。ねえ、これがもし違う味だったらさ、24本買ったのこれね、まあ、飲むけどもね。これがもしね、前の紅茶じゃなかったら、この辺の紅茶飲むのと同じようなもんだからね。今ね、初めて飲んでね、時の味。ってことで、これからね、インターネットでこれ書くんですよ。やってきたら、ね、なのね。あー、うまい！美味しいってことでね、このレモンティーはね、ほんとね、これ一番紅茶の葉っぱの味、香りがする紅茶ってことで、一番おすすめのこれ、レモンティーですからね。いや、よかったな。当時と同じ味でよかった。ね、久しぶりにこの味に出会えて、これからこれをね、僕はちょっと飲んでこうと思うってことでね、最後までね、ご視聴ありがとうございました。ってことでね、
どうも今日も一日お疲れ様でした。乾杯。こういうさ、ね、輪切りのレモンついてくることあるじゃないですか。例えば、ファミリーレストラン行って、唐揚げ頼んだ時とかね、居酒屋さんで唐揚げ頼んだ時にこういうレモンついてくるじゃないですか。このアイスティーもそうだよね。紅茶のカップの皿にさ、このレモンがついてくるよね。これ困らない、こんな入れるのに、汁入れられるに。ってことでね、おすすめの入れ方があるのでね、ちょっと紹介するってことで、これね、ちょっと紙にカメラ近づけたってことでね。割り箸を使うんですよ、割り箸を使って、このレモンのこの端と端ね、一つはこっちから入れるんですよ。で、もう一つはね、こっちから入れるんですよね。こういう感じするんですね。で、足びれた。こういう風にして、これをね、ねじ込んでいくの、こうやって。ねじ込んでって、ね、これ、つがどんどん出てるでしょ？わかるかな？そう。で、これでねじ込んでね。ねじ込んでいく。こうするとね、手も汚さずにね、レモンの果汁のね、液体だけが垂らすことができますから。唐揚げとかに、レモンティーとかね、ぜひ試してみてください。たださ、カフェに割り箸ってないよね。